ラーの特殊能力ゴッドフェニックス。マリクのライフを1000ポイント払うことでフィールドのモンスターを焼き払う。たとえどんなに攻撃力が高かろうが。遊戯のオシリスさえもやられちまうのか。いや、それは分からねえ。神の力ってのがどれほどのものなのかな。だが心配なのはプレイヤーの精神力を焼き尽くすラーの攻撃だ。遊戯耐えてくれ。マリク、ラーはまだオシリスの攻撃を全て受け切ったわけじゃない。行くぜ。オシリスの特殊能力発動、将来弾。何？将来弾が通じない。火の鎧を雷の矢ごときが貫けるとでも思っていたのか。さて、俺の反撃だ。ねえ、デメジュー・メチェル・ミルケベル・クル。ヒエラティックテキストに記された第三の能力。時一つとして神は不死鳥となる。選ばれし魔物は大地に眠る。神さえも無に帰せるというのか。ゴッドフェニックスの特殊能力発動、コストは1000ポイント。ま、闇に食われるのは生贄の方だがな。このターン、オシリスもろとも貴様の身を焼き尽くしてやるからな。遊戯、神を焼き払え、ゴッドフェニックス。オシリス撃破。